平屋瀬小路レイ、鎌田建設、2つの書斎で自分時間を楽しむ。鎌田建設山本です。こちらの平屋はですね、米価面積が 114.00 平米、 34.48 坪の建物になります。一番の特徴としましては、ご夫婦それぞれの書斎を設けたところですね。造作でカウンターを作りまして、お仕事だったり趣味だったり、それぞれを楽しむ空間が欲しいというご要望のもと、お部屋を確保しました。
まあ、対面キッチンが多い中であえて背面キッチンにしまして、造作でカウンターを設けてカフェのような食事をスタイルをご希望されたので、料理を作られてすぐご提供できるようにコの字型にキッチンを配置したところが特徴であります。明確なエリア分けがしてある住まい、シーンごとの使いやすさに配慮、パーソナル時間をしっかり楽しめる書斎を2つ設けて、暮らしの場面を丁寧に考えたプランでした。家事の楽しさもしっかりプラスしていたことも印象的でした。